もう始まった。いやまだ、うん、なんかそういえば、あの前にちょっと書かせていただいたマザーゲームっていう話で、こうお金持ちのこう幼稚園に一人なんか全然そうじゃない人が入って、みんなでお食事会をするんですけど、みんな普段のものを持ってきてって言ったら、すごいみんなこうなんていうんですか、見え張ってとか、まあ、あの美味しいもうすごいものを持ってくるわけです。でも主人公は自分でひじきを持っていくんですよ、はい、でみんなひじき、わあ健康で良さそうとか言いながら食べるんですけど、なんか取りづらいわとか言ったりしてやるみたいな、なんかやっぱ食のものとか、そういう食の捉え方とか、あのそういうのって結構なんかこう人格っていうか、なんか自分の生活してきたことを否定されるみたいな気持ちがあるから、だからさっき食事のシーンとてもやっぱり大事っていうのを皆さんおっしゃってましたけど、食事のシーンでやっぱりその人の生活が見えるっていうのはすごく感じるので、まあ、今日も私もまあこういろいろ学ぶことが多いなと思いながら伺ってるんですけど、あの本当に思いました。なんとかの子っていう作品を書いた時に、はい、あの佐藤隆太さんが、実家から送られてきた梨が腐らして、うちの奥さんにこう食えよっていう DV の話なんですけど、その梨の食わせ方がすごい良かったっていう。あの一切その DV を描くけど殴るシーンを描きたくなくて、殴る以外のなんかこう暴力描写みたいなことをちょっと考えた時に、梨を腐らせてそれを食べさせるみたいなのと、第2話で書いたベランダに押し出すっていう通信だけにしようと思ってたんですけど、それは結構象徴的に本当にやってそうな感じが良かったなと思いました。はい、私はあの火曜年間っていう、あのレスリーちゃん、マギーちゃんとレスリーちゃんの、奥さんと旦那が不倫をしてて、不倫をされた同士で2人は倫理的にやっぱ惹かれ合うんだけど寝ないんですね。でその2人がねステーキを食べるシーンがあるんですよ。2人で黙って、これめちゃくちゃエロいんです、うん、ちょっと非常にこう料理で実はっていう感じが火曜年間の中のシーンに出てくるんですね。それを、皆さん、あゆって魚のアユね、どうやって食べますか。それこそなんか合コンじゃないですけど、素敵な会食の場で丸ごと食べたんですよ。当たり前だと思って頭から食べたら、男性陣にみんなにヤバーンって言われて、だってアユって頭から食べますか。塩焼きですね。はいはい、塩焼き、あのちっちゃいアユですよ、あのこんなごっついやつじゃなくて。皆さんどう思いますか。頭から食べますね。ですよね。シシャモとかだったら頭から食べます。なんか頭を裂いて、なんか身のところを3回ぐらい叩いて、骨が抜けるから、あーって言われたような気がしないでもないですね。そんな経験が結構あって、はい、あの自分の普通がみんなの普通じゃないっていうところだったり、なのでそれでも一つドラマというか、あの性格が表せるなと思いましたし、うん、それを見たその女性側の反応と男子側の反応の違いで、あ、今日は終わったなって思うとか、あのそこで一人誰かかばってくれるとか、まあ、いろいろあるじゃないですか、うん、その辺はあの面白く使えるな、いつか使ってやろうと思いました。あの料理とか食事がこう真ん中にあるあの作品は、それはもちろんね、その印象に残るし、料理とかあの食べ物とか対するあのドラマが、ね、あるんですけど、もちろん僕もそういうの好きですけど、
別にその食べ物が何かを主張するということじゃなくて、そのシーンの中にさりげなくあって、うん、まあ見てる方が発見するみたいなこと。で、まあこれはその例にはならないけど、あまりにも有名すぎるシーンとすれば、幸せの黄色いハンカチで保健所が出てきた高倉健さんが、なんだっけ、カツ丼だけラーメンをこう食べる、その食べるシーンね。ああそうだよねって思う。あ、大きくストーリーには別になくてもいいかもしれないんだけど、そのモチーフにそういう料理を使って、あのなんかそこに奥行きが出るとかな、そういうのを発見した時に、共感できた時に嬉しいなっていう感じですね。